もう宮崎駿自身が映画作る前はナウシカを描くんじゃない、そうじゃなくて風の谷を描くのが目的だったというふうに何度も言ってるんですけども、そこまで言っていた風の谷とその生活をですね、オープニングの後の、ユパの歩みから一緒に体験していこうと思います。オウムに襲われていたユパはかつての教え子のナウシカに救われます。で、メーベイに乗ったナウシカからですね、あっちの砂丘の上で集合っていうふうに、合図されたユパはナウシカの成長に驚きながら、あ、ナウシカだったのかと、分からなかったわけですね。驚きながらも砂丘の上に登ります。そうするとそこには奇妙な塔がいっぱい立っています。虫よけの塔ですね。砂丘の上にですね、石造りの塔が立っていて、そこに奇妙な風車というか風車がいっぱい立って、でブーンという音が立ててあります。でこれはですね、絵コンテによると虫よけの塔というやつであって、風でですね、風車が回転すると虫にとって嫌な音が発生するっていうふうに書いてあります。分かりにくいんですけども、風車の羽の真ん中辺にですね、小さい穴が開いてるんですね。でこの羽が回転することによって穴の中を空気が通ってですね、ナウシカが持っている虫笛みたいなやつのですね、もっと低周波の音が出てくると。でこれがこの虫の嫌な音らしいんですよ。つまり風の谷に不快から飛んでくる虫を防ぐためにこの塔があるっていう設定になってます。で僕が思うにですね、結構大変な仕掛けなんですね。役割はもう一つあってですね、風の強さや方向を示すというのもあるんじゃないかなと。風の谷ってもうなんで存在しているのかというと、海の方向から吹き上げてくる風で、不快から飛んでくる胞子や瘴気、つまり猛毒からですね、住んでる人を守ってるわけですね。つまり風っていうのがもう全てなんですよ。その風がなくなったり止まったりですね、もしくは逆に吹いたらもうすぐに村は滅びてしまうわけですね。で宮崎駿自身もですね、もちろん風は時々違う方向からことがあるので、それなりに生き残る術も仕掛けも彼らは考えてますというふうに書いてるんですけども、それが具体的にどういうふうなことなのかっていうのは説明してくれてないんですね。なので僕らはこの見せられている材料の中から、風の谷がもし風が逆流した時にどうやって彼らは生き残ることをするんだろうっていうのをですね、読み取る必要があるわけです。でその一つがこの虫除けの塔なんですけども、おそらくですね、虫除けの塔ってここら辺にですね、なんかギアボックスみたいなものがあるやつがあるんですね。つまり回転数が変わったりすると分かる仕掛けなんですよ。なので、風向きとか風速とかが変わったりすると虫よけの音ではなくて別の音を発する、もしくは虫よけの音を発しながらも別のカチカチいう音とかですね、もっと高い音とかを出して、風の谷の方のですね、耳がいい人に知らせるような機能もあったんじゃないかっていうふうに僕は考えます。でこれはこう僕の想像なんですけども、虫よけの塔というの自体は絵コンテにも書いている設定です。で次にここからは画面からの読み取りです。この塔は石でできてるんですよ。でなんでかっていうと、ここの砂みたいに見えるのが砂ではない、これは錆とセラミック片だ。これ映画作ってる最中にですね、宮崎駿は高畑勲にですね、話しているんですよね。この世界の砂に見えるというのは全てセラミックのかけらであって、もう普通の砂とか土地っていうのは存在しないというふうに語ったんです。そうすると高畑勲がそれをすごい面白がって、あ、そういう世界で生きている人の話なんだ、それすごいよと、それちゃんと書いた方がいいよと、その方がちゃんと SF になるし、でそういう中で生き抜いている人たちっていうのを力強さ書くっていうのは意味があることだと思うっていうふうに高畑勲が大喜びで言ったんですよ。そうすると宮崎駿がそんなの書いてる暇ないよ、だって2時間しかないじゃんって言ったらですね、もう2人で大喧嘩になってですね、高畑勲は頭の中だけで設定しても意味ないだろうと、そうじゃなくて考えたんだったらそれを書けよって言ったんですけど、宮崎駿はいや、そうじゃなくてそれやってると何にも書けなくなるよと、つまり後にですね、思い出ポロポロでですね、綿の花を作るプロセスを永遠書いているですね、高畑勲とですね、あんなの書いても仕方がないって怒り出す宮崎駿が、もうこの時から現れてくるわけですね。そういう日常のディティール、その世界に何があってどうやって生きてるのかっていうのをまず書くべきだった。そのためには見た目の面白さがなくなってしまうのも致し方なしって考える高畑勲とですね、とりあえずルパン三世カリオストの城っていうもう面白さの塊みたいな映画を作った後で、
その映画がこけちゃって、もう何年間も干されていた宮崎駿としては、ちょっと待ってくれと。これ俺にとって最後のチャンスなんだと。ちゃんと当てなきゃいけないんだから、面白いお話展開させなきゃっていう、この対立があったのでですね、もう事件書かないと話進まないというふうなことでですね、宮崎駿はですね、これ絵の中で描いてるんですけども、お話の中で説明してない設定がいっぱいあるんですね。で、その一つがですね、この石造りの塔なんですよ。本当は風の谷とはどういうところなのかというのを、できるだけ宮崎駿のですね、頭の中を再現して語ってみたいと思うんですけども、この世界にもう鉄は存在してないと。で、なんでかというと、すべての素材は大昔にセラミックに置き換えられてるんですね。だから鉄とかそういう他の素材は掘り尽くされて、で全てセラミックにですね焼き換えられてるんです。そのセラミックというのは僕らが今考えている陶器ではなくてですね、どんな薄さであろうとも、どんな強さであろうとも、実はどんな柔らかさも自由自在だから、誰もですね代わりの材料とかですね、材質探さなきゃとか使わなきゃというふうに思わなくなってる。もう着てるものから何から、宮崎駿がセラミック文明って言ってるんですけど、全てがセラミックでできてる。これ何かっていうと、僕らのですね石油文明の置き換えなんですね。かつてその150年ぐらいまでは全くなかった僕らの生活の中にプラスチックとか石油製品っていうのが入るようになって、今や僕ら木綿の服を着てるような気がしてても、その中の印刷素材としてインクっていうものが使われたりですね、とにかく生活のありとあらゆるところにですね石油というのが入ってくる。これが僕らの文明なんですけれども、宮崎駿が考えているのがそれがさらに進化していて、全てのものがセラミックでできていて、あまりにもそれが便利だから他の素材なんかもう使わなくていいと。それまでにあった普通の木材とかですね鉄っていう当たり前のものも全てセラミックに焼き換えられてしまった。なのでこの世界は実は資源っていうのが全くなくなってしまった。ただセラミックだけがいっぱいあると。で、セラミックを作る技術があればそれでも構わないんだけれども、その一旦セラミックを再生する、もう一回作る技術が崩壊してしまった後、リサイクルが不可能なセラミックしかない世界っていうのが存在してしまった。その砂漠ができてしまったというですね、もう全然引き返しがつかない世界に来ちゃってるわけですね。なので風の谷にある例えば金属の金具に見える部品ですね、大体全てですね、かつてセラミックであった塊から削り出して作ったものっていうのが多いんです。だからナウシカの世界には新たに作ったものっていうのがすごい武骨な形とかしてるんですね。それはもう鉄とか真鍮とかそういう扱いやすい金属っていうのがもう全くなくなってしまってるからです。でそうではなくて、掘り出して使っているもの、例えばそのガンシップとかですね、後に出てくるですね、ペジテにしてもトルメキアにしても大型の船ありますし、風の谷にもガンシップってあるんですけど、そういう掘り出したものはですね、使えるんですけどもですね、そういうものを一旦修理することになったとしてもですね、それはもう一から似たようなものをセラミックから削り出すしかないと。それ以外に素材がないからですね。なので、この虫除けの塔っていうのはですね、産業文明が崩壊するときには存在しなかったものなんですよ。虫もいなかったので。なので、ゼロから作り出さなきゃいけなかった。もう、風の谷はぶっちゃけ石器時代に一回戻るしかなかったわけですね。これらはですね、すべて、そのセラミックの小石、砕け残ったものをですね、積み上げて、石器時代に一度も残って、塔を作ってるわけですね。風の谷の建物がレンガや土とか石とかでできているのはそのためなんですよ。一度石器時代に戻ってしまった。で、これはですね、大げさな話ではなくて、ローマ帝国がヨーロッパを科学文明で支配して、その崩壊後、一気にヨーロッパ全体が一度石器時代まで退化してしまった。こういう歴史的事実が、モデルになっています。で、ローマ帝国はヨーロッパ中の森林、森の木をですね、500年余りで切り尽くしてしまいました。で、異民族の侵入で滅んだんですけども、一旦滅んでしまうと、文明が滅んでしまうとですね、その後誰も水道とか大理石の建物の修理ができないんですよ。もうどうやってやったのかわかんないし、あとそのための基礎となる森林もなければ材木もなくなっちゃったので、一回ですね、木で建物を作ってた時代にすら戻れないんですね。だから一度ローマ文明が崩壊した後ですね、
およそ1000年近くヨーロッパ全体はほとんど石器時代に近い段階まで戻されたところもあれば、なんとかだましだましながらですね、かつての水準を保とうとしているところもあったんですけども、再びですね、森が復活して、ようやっとルネサンスが始まるまで、誠にこの暗黒の中世というふうに言われるのはそのことですよね。で、風の谷もですね、同じなんですよ。スマホが僕ら今ないと、もう何もできなくなっちゃってますよね。同じようにセラミックとか遺伝子工学で作られた生物の助けなしにはですね、もうこの時代の人間というのは生きていけなくなってたわけですね。今から800年後の人間生きていけなくなったと。で、その文明崩壊から1000年経って、ようやっと風の谷の人たちはポストセラミック時代を終えて、で、石器時代よりちょっとマシな時代に移行している。こういうふうな時代を書いている。それがこの、虫除けの塔の、この石造りの塔でわかるわけですね。